いテープ外し、枕の上に置きながら、パラッ、はい、でここからスーッと下ろしていって、ちょうどここの帯の下線のところ、ここまで来たらウィーンって上げてきます。これね、ピーンと張った方がやりやすいんですね。ここからまたウィーンって上に上がります。ゴムが落っこちてこないように押さえながら下ろしていきます。ゴム後ろに持ってって止めます。止めたらここにクリップいるんですけど、見えてるかな、クリップの内側に入れます。どうしてかっていうと、今次クリップ先に取るんですね。取りやすくするために、このね、枕の位置を覚えておくと出来上がりがつながるように帯ってできているので。準備できました。はい、まだこれからですけどね。そしてさっき言いました、次クリップ外すんです。はい、ここにある手先抜きます。一度長さ確認します。最初のここから肩の付け根まで約55センチがここの手先の部分になってきます。理想流ではここの手先を、ここの輪の部分はピタッとする、でここから少し飛び出るっていうあのルールがあったりしますね。そこは周波によっていろいろなので、今日はちょっと正しくちょっと抜いて、はい、短かったら引っ張ったらね出てきてくれますよ。でこの黄色いゴムが入ってるところに入れていきます。ここ間違うと今までやってたことがバサッと落ちてまたやり直しになっちゃいますので気をつける。でこの輪の部分はピタッと向こうに返して、はい、少し出していきます。はい、で押さえておいて、帯締め、ちょっとこれは分かりやすくするために冷蔵の帯締めなんですけど、今日はわざとこれを使いたいと思います。ここの手先の幅の真ん中に柄が右側に来るようにこう持っていきます。で真ん中に入れていきます。でお太鼓の中心まで来たら、こう入れた内側の紐を左に抜いていきます。左手で迎えに行って抜く、はい、中入れて抜きます。だいたい同じ長さでできるように、あのね、半分で入れているので、はい、ここでここの手先の内側に親指入れていきます。帯締め真ん中にして人差し指と中指でこう握っていきます。左手も同じですね。ここで気持ちちょっと上に上げます。そして帯締めをキューッと引きながら一回くるんと結んで、はい、右と左と交差させて、こう両脇で上から下に絡めます。この上から下っていうのも逆になると抜きづらくなっちゃうので、しっかり上から下にかけてください。これね、はい、ここまでできたらもうあとは回すので、黄色いゴムを外して、必ず着物や帯を傷めたら大変なので硬い方を持って抜いていきます。魔法のテープとクリップ2つ、この3つが外れたら回ります。ではいよいよ回していきます。この間にね、形整えたりとかっていうのはあるんですけど、進んでみたいと思います。右手も左手も左脇を持っていきます。でこの時に帯板は持たずに帯だけ持って右に回していきます。で大体ですね、帯揚げの結び目が真ん中に来てたらお太鼓ちゃんとね真ん中行ってると思うんですけれども、自分で触ってみたりするとね、お太鼓ちゃんと位置になってるかなって分かると思うので、そこでも確認で、この枕の根元のところを持って、はい、ぎゅーっと背中を締めながら枕の紐と帯揚げ解いていきます。で枕の紐を持つ、帯揚げシュッと後ろに送ります。でここ送った時になんとなく引っかかりがある時って絶対ねじれちゃってるので、ここであねじれてないなって確認できるのが逆に時間短縮できたりしますので、ここ確認するのがいいですね。で下から枕の紐持って
気持ち上に上げます。枕を背中にピトッと沿わしていって、はい、ここで2回くるくるっと、でリボン結びしていきます。ここ必ず帯の上でリボン結びしていきますね。で上に上げてぎゅーっと、ここにこうクッションがいるので、ここにしっかり枕の紐がこういう風にかかっていくようにすると、より背中に沿っていきます。で下からも下げようと思うとこんなに出てきます。これぐらいしっかり下がっていると体にも響かず苦しくないです。そこまでいったら、おたいこの中に手を入れて、ねじめを引っ張ってきます。引っ張りながら解いていく。これわざわざ前でほどかないんですね。より締めたいから、どうしてもね緩みがちになっちゃうのでね。で一度長さを調整して、下から右手で持ちます。穴にいっぱいね締めたけど、結構緩んでるの分かりますか。この緩みを指の裏を使ってぎゅーっと奥まで締めていってあげます。持ち替えて、はい、右もこれでだいぶ締まりますね。でさらに締めるために帯締め、気持ちちょっとインナーマッスル息吸いながら、はい、両手上からグーで握っていきます。上からグーで握ったら開いて裏を出していきますね。右乗せてまた右をかけて、皆さんちょっと逆になるのであれですけど、ぎゅー締めます。締めたらなるべく手は近くに置いておくとやりやすくて、この下にある右の紐を、ここの下を作りたいので、こう上がっていきます。はい、で左手に持ってる左の紐は上から下ろしていきます。上から下ろした紐をこの間に入れて、ここに親指がいるから親指で抜いていきます。使えるものは使う。でちょうどここの隙間に中指がいるので、ここを中指でしっかり押さえておいて、左手でこの紐を指痛いよーっていうぐらいまで引いて、中指抜いて右を引くと長さが揃ってきます。上手です。で左ギューッと重ねていって、ちょうどね体の半分のところで手前に倒す。で房の付け根を押さえて、この輪を上から下に滑らせ、左で来てから右やっていきます。両手でピッてやらないでね、重ねていって、はい倒す。草の付け根を押さえて、輪を上から下に滑らせる。で草を上に向けていきます。で悲しみの時だけ草を下に下げていきます。はい、で大事なのは帯幅の間の体の横で真ん中、はい、こっちも鏡ない時は指をこう当てていくと真ん中にあるか確認できます。体は丸いので帯締め真ん中よりも気持ち下に下げていきます。最後帯上げで仕上げしていきます。脇からねじれてないでまっすぐ2枚を折り上げて、これでまっすぐですね。で今輪が下にあるんですけど、輪を上にして右手に持ち替えて、ちょうど付け根のあたりの降りてきたところ倒していきます。離陸という結び方していきます。はい、くるくるくる。このねじり加減は自分のお好みの方向で大丈夫です。はい、この帯上げの幅の真ん中に、はい、帯の上でやるとねやりやすいです。で実際にはこれをくるんって習うんですけど、私より始末しやすいように下を先にくるんじゃいます。上からぐるんってするとまっすぐ、これをなるべく右斜め下方向に空気を抜くようにしてシュッと締まっていきます。ちょうどこの下がっていくところが顔の真ん中、襦袢の襟、着物の襟、この真ん中に行ける位置に下げていってしまいました。ここの始末はこの帯の内側に親指入れてスーッて入れていくと綺麗です。くるくるくる。
真ん中下をくるんで上からくるんで、慣れないうちはちりめんの帯揚げとか使うとより形作りやすいです。でここのね脇なんですけど、この隙間に指を入れて、ここでこういう手つきをしてあげるとよりここのシワも伸びやすい。そして着物は右が下で左が上なので、さっき締まった左の帯揚げの内側に空気を抜きながらシュッと締まっていく。ここはこう上から見ていくとここ穴が開きやすいので、ここの調整は鏡を見ながらしていくと綺麗にいきます。でポイントは最後脇帯揚げしまう。これ今分かりますか？こっちとこっちでは太いんだけど四角効果、右の方が今すっきり見えてると思うんですよね。なのでここもちょっと下げてあげる。そうするとちょっとすっきりね、少しでも痩せて見えたい女心。はい、これで、左右ね同じぐらい出てるように調整して、真ん中真ん中下ろしてきて真ん中、はい、これぐらいかな。で最後気持ちね、おはしょり押さえながら帯板脇上げて、おはしょり調整して、はい、できました。20代子です。